はい、こちらちょっとね順位表を見てもらいたいんですけども、カープは3位のジャイアンツと 0.5 ゲーム差で4位となってますね。まあ、CS、ね、争いをしている全てのチームがねどこも自力 CS がないというね稀に見る混戦となっていますよね。まあ、CS 進出へ条件もね複雑になっているので、ここでねちょっとその条件について整理してみたいと思います。3位が、並んだ場合直接対決の勝率で決まります。ジャイアンツと3位で並んだ場合直接対決の勝率でカープは下回るため CS 進出ができません。で、一方でタイガースと並んだ場合は直接対決の勝率が上回るためカープが CS 進出となります。また、3位でジャイアンツ、タイガース、カープが、3球団が並んだ場合3球団での対戦成績で順位が決まります。で、この場合カープが26勝22敗の勝率が5割4分2厘でねトップになるんですよね。こうなるとカープが CS へ進出できるということになりますね。なのでカープの試合を見ながら他の球団の試合も見ながら、はい、すごい忙しい感じになりますよね。そうなんですね。まあ、どの球団もねあのプレッシャーが、ね、かかる今まで以上にかかってくるんですけどもね、そんな中ね勝つためには投手のキーマンをね上げたいと思います。若いリリーフの2人ですね。その1人目が松本投手です。今年ドラフト5位で入ったルーキーなんですけども、ストレートで空振りが奪えて9月はね防御率1点台と非常に安定しています。登板数もねチームトップタイの48試合と1年間経験を積んで自信がついてきていると思いますね。そして、もう一人が森浦投手です。7月8月ね調子がちょっと悪かったんですけどね、9月に入って防御率0点台と非常に安定してきてますね。あと2試合ねスワローズも相手にもねシーズンを通して非常にいい防御率を残してますので、まあ、2人ともね期待したいと思いますね。まあ、松本投手が1年目の23歳というところ、森浦投手が2年目で24歳というところ、はい、まだね頼もしい活躍してくれていますけれども、この後プレッシャーかかってくると思いますけど、はい、どういう言葉をかけたいですか。もうね、そういう場面をね楽しむぐらいにね、はい、行けと言われたところでね本当楽しむ気持ちでね思い切り投げてもらいたいですね。はい、打たれることは想像しなくていいですね。なるほど。さあ、では今後の日程を見ていきたいと思いますけれども、カープは残り3試合となっています。すべて本拠地マツダスタジアムで戦うわけなんですが、29日30日はスワローズと2連戦、そして最終戦は10月2日ということですが、山内さん、すべてでもマツダスタジアムでという戦いなんですね。そうですね、マツダでできることは有利ですし、日程的にも、ね、恵まれてますんでね、3つ勝つことも十分に可能性だと思います。はい、あとねタイガースがもう先に、ね、2試合やってるんですね、うん、明日明後日と、はい、その結果を見ながら戦えるということもある意味では、ね、カープにとって有利だと思います。本当ですね、はい、そういったところも注目しながらというところで、この3試合すべて目が離せません。